石川さん、やはり原田は、得意のラッシングパワー、打って打って打ちまくという8時7分20秒でやります。真っ白のトランクス、シルバーのトランクス、挑戦してきました。原田、早く打って出ました。立ち上がり、猛然と受けてましたね。右から左です。という紫のトランクス。面白いですね。原田、赤コーナーに追い詰めまして、モーデントらしい感じですね。中央に戻りました。スタンマッチで、シルドク、そして日本の関東のシルドクです。原田のベストのジャブもよく出ますね。はい、そうですね。レフリーは対にフライングか、マートロープに詰まります。原田なし。原田の作戦がいいですね。行ったところを打つと。見えてますね。スペラながら上手。原田のワンツー、ちょっと。原田が思い切って打ってきましたが、お客さんの方が慌てるなというような声援を飛ばしておりますが。左ボディ。今のボディブローいいです。ボディブロー入りましたね。今度は赤くなりました。レフリーはフライアン劣化してやります。石川さんの採点ともにいっぱいでやります。で、ね、ポンが左ジャブ打とうと、あれいいですね。あ、また打ちました。あれで、いい、はい、ブラシャーが打ちました。ハンダヒット。ブラシャー続く。ボディチャンピオンに沈めます。いいです。ブラシャー初めてですね。初めてです。いいですね。原田いいですね。猛烈な原田のファイト。左の使い方に残念を綺麗に捉えました。残念を打った打った。チャンピオン危ない。チャンピオン危ない。危ないですね。顔面が早くも真っ赤になる。いいですね。捉えました。左がよく使ってますね。こないで言ってる言いましたけれど、はい、いい試合だとか悪い試合とかっていうことは問題じゃないと。本当に原田チャンス。いうことを言ったんですね。チャンスだから。いいですか。右のストレートボディ、ちょっと頑張りました。左ジャンプ当たった。ジャンプでいってですね。ゴンです。ゴンです。ゴンゴンゴン。石川の再戦ともに5対3切りました。第3ラウンド、左に当たりますね。左フックが今日は効いてます。原田2位、ね、攻められるですね。あと左リングやる。左でアップアップロー。2位、安定です。ジェットもどうも綺麗に入った。チャンピオン今回フルに動けるんだと。これはそのこれはもう本当にね、一発ボディを送りました。左パッ、左フック、またロープに座りました。チャンピオン原田抑え、コーナーに座った。チャンピオンポン・キンキッチ、ビン左から右の方も捉えました。続く左ゼロゼロ大事したです。あれはいいかですね。ちょっと、ちょっとチャンピオン。やっぱりそうですか。形が出てきました。右、ボディ、左、チャンス、右。一発、ミヤポン、左。原田、文字通り、名前通りも。飛び込んで、左。高さですね、ここら。よく出ます、原田。右。顔面、当たりました。また左遅れますね。左が実に遅れます。第5ラウンド半、ね、また左右に出してジャブを出して、少し減りましたね。これもね、そうですね、結局顔面に当たりました。ただの顔面、あれだ、左が当たりました。チャンピオン必死でやります。必死に逃げています。3分の1グラウンドの2位、2位ヒット、まず2位。
チャンピオン高橋の流れだ。また神戸まずいじゃん。そうですね。原田さん、ね、よく決まってますね。ほとんどコーンの方にはパンチがありませんですね。ありませんね。左を見せして、まだ今です。小木田に出ます。左、ミヤパ。この先制攻撃の前にチャンピオン、なすびを知らない格好でやります。ミヤ。違う戦法でいくと、今まで言われてましたけどね。今日は毎回のように一つ一つ。